姉ちゃんノアが珍しすぎるノアそんな怖い顔せんとってアポロがまた水飲んだかゆい？ない。
芝生がめっちゃ上がるな。はいはい、もうそこ折ってないからいいよ。これそっち置いとくね。これ1杯分ぐらいはある。ありがとうございます。これ何一人でやっとん？めっちゃ偉いな。ちょっと写真撮る。なんか若夫婦が犬連れてきそうみたい。全然わかんない。なんかでもちゃんとしよるからいいよ。顔は気がない。あ、今度こっちの上に。